原、愛沢、橘、篠宮、くるみは初見じゃ読めない。いや読めるだろう。まあでも確かに性がむずいだけでもあれか。読めなかない。ツナちゃんが一番英語できそう。まあツナ、キュッピー、まあ、キュッピーは純粋に賢いからツナ、キュッピーあたりはできそうだけどね。他どうなんだろう。フィーリングならリサお嬢様とか強そう。マジで言ってる。あ、まあでもパッション、確かにパッションあるな。わかんないからとりあえず聞いたものをそのまま伝えてくれそう。リサは V4 割とみんな勢いだけで何とかしようとして結局ダメそう。わかるな、結局ダメそう。レン君が地頭良くないはない。いや良くないぞ、本当にできない。もともと何も勉強とかも努力でいい感じに見せてるだけだから。幼少期に字をちゃんと書くってことをしなかった。なんかさ、わかると思うんだけどさ、キサラギってさ結構簡単じゃん。見よう見まねで書けるじゃん、文字をちゃんと習わなくても。でレンもひらがなだからさ、渡辺とかきついよね。そうだね、まあた、まあ、V スポメンバーで言うなら立花かな。小柄も割と小柄、愛沢、橘、篠宮あたりかな。くるみもまあ、いやちょっと難しいか、一ノ瀬じゃない。でも背じゃん。まあでも確かに背がむずいだけでもあれか。くるみは初見じゃ読めない。いや読めるだろ。私初見で読めなかったのトトさんの名字だけだ。小柄だけだわ。花房は読め、花房も読めるよ。難読だろ小柄が一番。あ、アスミも読めなかった。アスミは普通にずっとセナセナって読んでて、あれだった、忘れてた。アスミ小柄だな、読めなかったの。これ小柄って言うんだって思って、これアスミって読むんだ。え、空あってなってた。香川読めなかない。アスミは漢字にするのめんどくさくてひらがなで言ってる。私もわかる、私もアスミってひらがなで書く。バカがこうするとみんな読める。怒られるぞ。はい、よろしくお願いします。というわけでお疲れ様でした。バイバーイ。